参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は7両です。7番線ご注意ください。特急草津84号下の行きが参ります。7号車で7両編成で参ります。乗車の際には乗車の他特急にが必要となります。